作ポエム朗読夏祭り。君と一緒に行った夏祭り。僕は君の隣がいい。君が仰いだうちわから、君の香り、いい匂いだった。まるで夢のような一夜だった。僕は君の作りを見つけた。君と一緒にしよう、誘いたかった。けど君はもう友達と楽しんでいたね。だけど一人でいる僕を見て、一緒にしようよ、私は2匹救えたよと誘ってくれた君にまた惹かれていくよ。君と一緒に行った夏祭り。僕は君の隣がいい。君が仰いだうちわから、君の香り、いい匂いだった。仕上げの花火、僕は君の隣にいることができた。打ち上げ花火を見て、綺麗だねという君。僕には花火より君のが綺麗だったよ。君と一緒に行った夏祭り。僕は君の隣がいい。君が仰いだうちわから、君の香りがいい匂いだった。まるで夢のような一夜だった。